い、どうもピョキングです。今日もトロールコースと一発マリオやっていきますか。で、今日のトロールコース、バウザーアンフォーチュネイトリターンということで、不幸なクッパが帰るということでしょうか。いや、いいね。トロールコースってさ、クッパいつも存在に扱われてるわけなんですけど、今日は一体どんな扱いをされるのか楽しみであります。それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 1.15%。 で、全然関係ない話なんだけど、最近日傘買ったんだよね。で、その日傘差して太陽の下歩いてたら、リアルマイナス5度は違う気がするんだよね。なんで男性の方もですね、日傘マジでおすすめですということをお伝えしたかったわけなんですけど、左のツタが怪しい。大体ここ罠に引っかかると分かってても行きたくなる。それは僕の差だと言っても過言ではありません。なんだこのブラパの数はよ。開幕長花、いや、珍しいもんが見れたね。わざわざ左に行った甲斐があります。ここは左目と右はワンワン。ワンワンは乗れない。なんで右に行く。まあ大体読めてた。ここ右に行ったらテレサが移動してくるんじゃないかなと、そんくらいお見通しなんですよ。まあ大体読めてた。ここに隠しブロックがあるということは、このコースほとんど僕知ってるんですよね。なんで今からのトーク全部大体読めてたで済ませようかなと思います。ほら、大体読めてる。じゃあここは右に行けばバブルが来る。それで合ってるでしょ。大体読めてたよ。まあ大体読めてた。ここに人にいただけないじゃないか。もういいよね。大体読めてた。魚じゃ。まあ大体読めてた。ここに魚が来るということは、僕の勘に間違いはありませんでした。そしてこの大体読めてたシリーズ、ボケーン。まあ大体読めてた。もう大体読めてたシリーズ終わりにします。もう飽きてきた。じゃあここはカロンの甲羅は左から取るのが正解っていうわけじゃなさそうだね。この下なんかある。なるほどね。ドクロリンクがあるのか。これは、あ、倒しちゃった。だなぁ、リーダー、この狭い空間で僕に勝てると。ほげー。まあ大体読めませんでした。今度は大体読めません。何よこれは。何なの。初めて見るよこんなの。そんな扱いでいいのかクッパー。今日もクッパの雑な扱い方が見れて嬉しいね。トロールコースだったらさ、マジでクッパ雑だね。クッパあんなキャラになったの。いつからキャラ変したんだろうね。じゃあここは上に行けっていうことだろうね。上に行って、そして、なるほど、あのカロンの甲羅を履いたまま上に来いってこと。この場所に追っておいて一旦ジャンプするふりしたらいいのかな。なるほど、これで先に進めないね。バレン頼むって、そんなことしないでって。バンバンじゃねえんだよ。今日は可愛らしい花飾りまでつけやがって、このバネ野郎が。でも今日はいくらバネにやられようと大丈夫。サムネを見て分かる通り、今日は、あれ、ここさ、カロンの甲羅乗ってたらダメなんだよ。なんで一旦ここで脱いで持って、ここで投げろっていうことなんじゃないかな。ピンポイントすぎだって。それは、それじゃあここボム兵飛んでくるから一旦下の方に隠れておこうか。そしてこの上に行けと。いや、バネがあるから。なるほどね、このボム兵でブロックを壊してバネを下に下げろと、そういうことですね。見たかな、でやろうがこの実力を。そしてここはドクロリフトしかないわけなんですけど、ブラパと一緒に共に行けってか。50コインは大体まだ。なんでこのまま右に進みたいと思います。ブラパお前でかすぎんだよ。その口の隙間から見えたんじゃないの、中間ポイント。え、見えなかったよ僕。中間ポイントちょっと警戒してたけどさ。いや、見て見て、ブラパの裏何も見えんよね。口の隙間から中間ポイント見えるかなと思ってたんだけど、絶対何もないよね。そしてあの中間ポイントどうやって取るの。下から叩くみたいな。なるほどね。あ、このまま先に進めばいいのか。そしてブロックを破壊してこの土管に入れと。それじゃあ進んでいきましょう。無事中間ポイント1取れたね。ここは50コインを信用したいと思います。頼む、たまに待ってて。50コイン、もう二度と50コインは信用しません。毎回言ってるような気がするんですけど、気にしてください。やべえ、なかなか人をコケにしてくるようなコースじゃないか。いいね、面白い。シャラー、口を慎めんだ。誰が通ってると思うんだ。いつも口を慎まないピオキングだぞ。じゃあここはバネ危ないね、あなたは。ここは何もしないでいい。そして待つ。そしたらしびれて50コインを取って、バブルを取って、そのまま地獄へ。レッツゴー。そろそろエンジンがかかってきたね。じゃあここは一旦ドスのすぐ避ける。そしてしびれ攻撃はここでも食らっていい。で、一旦この場所でハテナを取っておこう。
なんもないのか。今右行ったらダメっていうこと。いやでも右行くしかないよね。そしてこのまんまハテナバネで行く。これ絶対マナだよ。絶対マナでしょこっちは。いや合ってる、合ってる。呼んだか兄さん。わざわざスタートからやり直してきたよ。ちょっとめんどくさかったね。ここは左に魚が出てくる。兄さんの敵は僕が取ってみせる。そしてこのまま上に行けないね。どうすればいいんだこっから。あ、またここに行ってオンオフをしろと。え、あ、なんか左に行けないんだけど。え、なんで。さっき行けたよねこの状態で。なるほど、上のテレサにやられろと。いやめんどくせえこれ。右押しっぱ、左押しっぱ、どっちかな。左押しっぱだね。困ってんじゃねえかテレサが。右行けばいいか左行けばいいかわかんないって。テレサの気持ちも考えてあげようよ。選手たちさん、そもそも僕は最初からやり直してきたんだよ。その報いを少しは。じゃあここさ、一旦バネを持ってバネをのけてこっちでジャンプしろみたいな。なるほど、それでいいっていうわけね。そしたらここでバネ使って左に行けると。さあ、あのドカス素直に入らせてくれとか。この左の雲はなんだ。もう好奇心は持ちません。実況者たるもの、それはどうかとは思いますが、好奇者、ここは右ダッシュ。双子の親父、ここは何もしない、何もしない。ちょっとビビってしまったよ、あのモグラに。少しは来ると思うじゃん。もう今から何があろうと絶叫なんてしない。訳して絶叫しない。いやこれは無理でしょ。なんで、隠しブロックあると思うよ。右か、このデカッパラ。ここはすぐ右にダッシュして、いややっぱ無理だよね。左、え、左にメットのマークがあるけどさ、どっかにメット出てくるのかな。じゃあここでマジで何も動かないよ。動かなかったら、なるほどね、これでメットが取れるっていうわけなのか。さあ、ここ上は、上はいけそうにないね。それじゃあここでブラパンを上にやって先に滑ると。ここは下押しっぱでいいのか。本当にダッシュして、でもそれ以外ない。いや、なんとなくそうは思ってたけど、思っててもするしかないやん。こうやって種さえ分かればこっちのもんだぜ。真ん中らへんで解除、そうしたら先に滑ると。でオンオフをしてくれないね。あれ、オンオフは。なるほどね、左に行けばオンしてくれると。この唇植物が。それじゃあここはキノコの場所まで行ったらすぐに戻る。そうしたら先に滑るっていう感じだね。そろそろチェックポイント2があったね。ここ隠しブロックあるんじゃないのか。いや絶対あるよ。でも行くしかない。そうだろ、頼む。やっぱあると思っ、何その救済措置。最初から取らせてくれよ。今叫ぼうとしてたよ。お前は何だ。この方マジで感情の揺さぶりがうまいね。ダメだと思ってやっぱいけると思って、ダメと思ってやっぱいけるみたいな。ここ左から、なんなんだお前は。さっきからどうしようもないやんか。だって見えも見えない罠っていうのどうやって回避しろって言うんですか。頭パッパカパー。落ち着こう、みんな。ここは一体何もしないでいい。そしてジャンプしてこのバネを取る。そして投げて上に行ったらダメと。わかりましたか、ザーボンさん。わかった、持ったらダメなんだ。なんでここでジャンプして、あ、やべえ持っちゃった。多分ね、持たないで先に進めばよかったんだよ。ここで空中バネじゃんできないかな。無理だね。あ、いけた。何だったんだろうね、全然よくわかんない。もういいよザコは。もうこっちは中間ポイント2を取ってるという心の余裕があるからね。それじゃあここはメットを蹴ってオンオフをします。はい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 。頼む、もうちょっと頑張ってくれ。もうちょっと右か左どっちでもいいんだ。どっちか足をつかせてくれないか、頼むって。うーん、まどろっこしいなこれは。もうちょっとでいけそうなんだ。こっからタイミング見ていくね。左の方に行こうか。左の方に行きたいと思います。いや、なかなか珍しい罠が多いよね今回のコースって。それじゃあここでオンオフをしたら先にツタが出てくるっていう感じでしょう。下にトゲメットも出てきたね。多分かぶれないやつだと思う。そしたらここはハテナをした瞬間にすぐ右に行く。これでなるほどね、ず
するとピースイッチを押して先に進めなくなると、そういうことですか。もう好奇心は持たない。全てのアイテム、そして全ての何かしらの罠は回避していこうかなと思います。ここのアイテム取っていこう。大丈夫。あ、これでかくなったらいけんやん。じゃあ一旦下に。なるほどね、リフトが出てくるわけですか。そしてここのカロンの甲羅を取って先に進めと。いや、もう何も信用しない。本当にこれどうしようか。一旦メットを持って投げるんじゃない、ここで。いや絶対そうでしょ。これ乗るんかな。いや違うよね、投げる場所が違ったんかな。こっから投げてみる、こっちで。なるほどね、投げる場所が悪かったのか。そしてここはこれ壊れるんじゃないの。あ、壊れないね。なるほど、すぐ上に行かないかんよ。多分ここでメットが出てくる。お前じゃねえんだよ、首外せよ。そしたらメットの甲羅があるでしょ。頼むから首を外してくれ。その首もらった。もう今更だけど言っていいかな、この方のトロールコースだいたい読めてきたね。なんで多分クリアできるんじゃないかなって勝ち目に思ってるんですよ。それじゃあここで記録を取って、ゴールがある。どこだ、どこにゴールがある。左か上はいけないな、左しかない。そしてこの記録を取って、一旦この恋の場所まで行ってみる。頼むって言え。これどうすればいいんだろう。いや、まだワンチャンある、ワンチャンある。ほらこっち行け。下が正解。よっしゃ、左の隠しブロックはダメということが分かりました。なんでこのキノコを取ってすぐ上に行く。そしてこのレミーというやつをぶっ倒して、こっからどうしようか。なるほど、下に行けるっていうわけね。こっから上はもう行けなくなったね。じゃあこの土管で合ってて頼む。いや、合ってる合ってる。そしてオンオフをして、多分ね、ここシーソーだから何か変わると思うんだよね。一旦何もしないで右。よっしゃ、このシーソーを押してすぐ右行って、カエルスーツを取って。ブブーでした。僕はカエル取ったらダメだったんですかね。そこにゴールがあるのか。いや、久しぶりのゴールだねルイージ。ここでオンオフして何もしなければゴールが出てくるっていうわけでしょ。さあゴールしましょう。えっ、嘘でしょ。なんだよ、ここはどうすりゃいいんだよ、死に耐久か。なるほどね、右下のこのちくわブロックを降りて、ここに針があるからこの辺当たれと、そういうことですね。いや、土管何個あるのこれ。いくつでできてんの。3つ。なんか3つあるっぽいよね。ダメって、カエルスーツだけはやめてって。行動が読めないからさ。いや、あれ。え、なにここ。時間戻し、こっからもう分かったよ。あそこさ、チビの状態じゃないといけないんだね。なんでここでキノコを取らないでこの土管に入れば先に進めると思うんですよ。これでゴールできるでしょ。どうなんだ、頼む。これでもう下は押さないでいいからね。バカにしろ。そしてゴール。やった。どうもありがとうございました。はい、それじゃあ次のコースは一発マリオ、スプリングスタッカーということで、バネを積み上げるものということですね。で、このコースね、コース名の通り下に並んだ9つのバネを積み上げろと、そういうことだと思うんですよ。ただそれがそんなに難しいのか、チャレンジ数は12500回以上して、まだ50人しかクリアできてないんですよね。そしていつもバネに翻弄されまくっている僕ですけれども、それも今日まで。ここからはバネを足蹴りしてゴールへと登る様をバネに見せつけましょう。そして僕は上から見下し、まるで人がバネのようないつもちょうね。それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 0.39% で、これね、昨日撮ってるんだけど、福岡今めちゃめちゃ雨がすごくて、警報が出るんじゃないかなって思うレベルなんですよ。なんでもしですね、マイクに雨音が入ってしまってたら申し訳ありません。それじゃあここはこのバネをどんどん重ねていけっていう感じでしょ。それが、あ、いや違うんだって。すいません、今日もわけわかんないコースを選んでしまって。いや珍しいよね、バネを重ねるだけでこんなに鬼畜になるコースなんてさ。そして全然重なんないんだけど。え、なんでだろう。あ、重なった。ここは
なんかね、バレエがどっか行くときとちゃんとね、止まるときっていうのかな、その違いがあるんだけど、どうやって止めることができるんだろう。ちょっとそれ探ってってみるね。ここで投げたら止まる、ここで投げたら止まんないでしょ。いや、わかんないね。バネの横で投げたら止まるみたいな。なるほど、そういうことで、ね、ということはここをバネの横で投げたら止まるっていうことか。なんでここもこういう感じでしょ。いや、もうわかったわかった。攻略法さえわかればこっちのもんだよ。見ててください。一度出直しておきます。いや、このバネがさ、マジでバネー、まったく罪のあるやつだ。このバネという男はいずれこのバネ界を背負って立つ男、このバネキングにあそこまでするとはな。一人バネ脱落しました。やばい、これ本当に難しいね。このバネを重ねるだけなんだけど、いや、こっからさ、いや、持ってどうやって上に行くかだよね。そこまでもちゃんと考えて積み上げろっていうことだね。なんで一旦バネをさ、左側に集めておいてみようか。そして右向きの階段を作る。僕のイメージはそんな感じだね。なんでここで右向き階段を作っていく。これでクリアできるんじゃないのかな。いや、右向き、ここ、うわ、左向きはまずいって。いや、落ち着けって頼むって。よしよしよし、もうやめだ、適当に進んでいこう。行き当たりばったりでこのコースクリアできるんじゃないかなと、そう思ってまいりました。なかなかいい感じに積み上げられてるんじゃないんですかね。さあ、ここで、はい、いや、いいよいいよ、綺麗に6段積んでるね。ここで7段目。さあ、8段目難しいな、頼む。よっしゃ、来てないよね。これどうやって上に行けばいいんだろう。こっからギリギリ行けないから、こう行く。いやー、これさ、意外と適当で行けるもんだね。なんでそんなに考えない方がいいよ。これなかなかいい配置なんじゃない。こっからジャンプして、ここで投げる、そしてこのバネスを、あー、待って、あぶんで、いや、待てよ、こっからやっと1個完成すれば成功するんだ。ここでタシヤン、そしてこっから上に行く。頼む、行かしてくれバレン、僕たちは友達じゃないか。なんでいつもそういうことをするの。こっから上に行く、そしてここでバレンを重ねれなかった。もうすぐゴールできそうな兆しが見えてきました。バネを重ねるのがだいぶ上手くなったと思います。見ててください、この左側のバネ、すべてノーミスで重ねちゃった。ちょっと待って、落ち着けて、待って、それマジで怖いんだって。キャー、危ねえ。さあ、あと1個、ここまではね、結構簡単に重ねられるんだけど、こっからなんだよね。あと3つが本当に難しいの。こっから1個とりあえず重ねる、そしてここもちゃんと足し取りしていきたいと。はい、来た、あと1個、あと1個で僕はゴールが、あー、来た、もういやだ、このコース本当にきついよ。もうクリア率 0.3% だったけど、その意味がすごくわかるね。いや、でもあと3個なんだよね。このあと2個が本当に難しくて、頼む、やった、来た、あと1個。これさ、一旦登って左から行った方がいいんじゃないの。こっから上はいけないよね。なんであと1個重ねる必要があるということか。ここに乗れれば、来た、マリオメーカー持ってる方全員してほしい。本当にマジで狂ってくるよこのコース。どうもご視聴ありがとうございました。この動画が良ければグッドボタン、そしてピオキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。